こんばんは、東京新聞の説員の富田ひかるさんと、そして現役の記者の皆さんをお呼びして、進めております「東京新聞デモクラ TV エクストラ」実を言いますと、第3木曜日に収録の予定だったんですが、ちょっとした問題がありまして、今日は9月の27日月曜日ということですね、富田さん。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いしほます。んのちょっとした問題がありました。はい。で、たまたま9月の27日ということで、むしろタイミングが良かったっていう。そうですね、29日が自民党の総裁選という、もうしびれるようなタイミングでのそういうことですエね。クストラのエクストラということそういうこになとりで、ました。そうなんです。今日もですね、社内は、なんとなく総裁選直前ということで、それからこれちょっと 新聞、今日の一面はですね、やっぱりこの緊急事態宣言、解除ということで、総裁選があって、翌日に解除ということのようですね、どうやらね。つまり、新しく総裁になる人が、初仕事のような形で、おっしゃるんですかね。そうなんですよまね。だ総理大臣になってないわけですけそどうなんですよね。これ解除されますけど、今日月曜日で、少ないとはいえ、東京は154人じゃないですか。私、皮肉だなと思うのは、菅さんって、あのまま1週間ぐらい頑張ってれば 続けられたんじゃないのかなと思うんですけど、そうかもしれないですね。海外のちょっと論評とかいくつか記事を読んだんですけど、菅さん、なんで変わるのか、外国の人はよくわからないみたいですね。それともう一つは、菅内閣の仕事ぶりは、オリンピックも含めて、そうそう否定されてないんですよね。コロナ対策はともかく、なんとなく支持はあるんだけども、コロナがダメだったと。でも結構支持率とか、そこら辺ちょっとちぐはぐで、今考えてみると、慌ててやめなくてもよかったんじゃないのかなと思うんですが、どうですかね。やめた方がよかったですかただ、ね。支持率は傾低かったで向す的ね。に下がっていってましたし、からコロナに関しては、ワクチンをかなりの、量、打つといった、1回1日100万回みたいなね、それを実現したということと、それからコロナとは関係ないですけれ、あ、直接関係ないですけど、地球温暖化対策で、2050年カーボン実質ゼロっていうね、それを言った人なわけですよね。そうすると、それ自体は、国際的に見ても、結構重要なことを言ったんだと、十分でないっていう批判も当然ありますけれど、そういうところでちょっと評価されてるところがあるんじゃないですか。なるほどね。日本人らしいっていうか、もうどうせいなくなるんだけど、最後はちょっと褒めて終わろうみたいなね。僕はあともうちょっと不思議だったのは、アメリカ行きましたよね。あれ、辞めるの分かってて、なんでアメリカ行ったのかなって、不思議ですよね。クアッドクアッでドすのために行ったんですけど、別に向こうからしても、外務大臣になってもそれで辞める人と会ってどうなるんだっていう気がしたんですけど。でもあれじゃないですか、総理大臣とか、大統領とか、それぞれの政治のトップが、顔をつけ合わせてやること重要だって、確かにそうなんですけど、それ以上に相互の、官僚機構が、4国の、あれも一種の軍事同盟みたいな雰囲気がちょっと漂う話ですよ嫌ね。なんですよ。嫌なんですで、よ。ここのところバイデンさんって、やけに、なんて言うんでしょう、突然走ってるって言いますか、クアッドもそうだし、あと何でしたっけ、オーカス、そうなんです。あれもちょっと乱暴でした。あれ、えぐい話でしたよえぐね。えぐいいですよ話ね、であのす話ね。ね。7兆2000億円の商談をフランスとオーストラリアの間にあったのを、英国とアメリカが奪い取るっあてことのフランスの外務大臣怒ってましたね。記者会見、眼鏡が落っこっちゃってね。です。
大村ゴンみたいになってましたね本当にね。分かんない方いるかもしれない。分かる世代が多いんじゃないですか。あ、そうか、あ、そうか。いやいや、びっくりしましたよ。あんなに怒ってる人見たの初めてってぐらい怒ってましたね。いや、もうマクロンもカンカンですよね。あれ、あの、最初日本が契約したんですよね。っていうか日本と浦沢、はいはい、僕ね、またね、なんかあの頭の中こんがらがっちゃってて、あれ日本って契約に進めたってことは原子力潜水艦持ってたのかって言って、うちの同僚に聞いたら持ってるわけないでしょって言われて、うんうん、あれは普通の潜水艦なんですよね、はい、でアメリカと契約したのは原潜ですかね。オーストラリアの件です。オーストラリアは原潜です。原潜ですよね。だからあの、ただ、ええ、フランスも原潜持ってるんですよ。フランスも持ってるんです ね。ただ要するにオーストラリアの、まあ、核不拡散という意味合いも、まあ、遠いですけど、うん、ちょっとあるとは思うんですけど、オーストラリアに原潜、あの潜水艦の技術を供与するにあたって、うん、フランスの原潜の動力部を、うん、原子力からディーゼルに変えたものをあの供与することになってたんですよ。ああ、なるほど、うん、でただやっぱりディーゼルと原潜ではあの全然その潜航能力とか、うん、違う、長い時間潜ったりとか全然違いますよね、うん、だまあそんな理屈としてある、まあ、それだけじゃなくて、まさにあれ利権の奪い合いだと思うんですけど。いやいや、そう、利権の奪い合いという意味では、うんうん、あのバイデンさん、トランプさんばりのいい仕事しましたよ、ね、いい仕事、いや、いい仕事だなっていい仕事ぶりだなと思って。いやだけどすごいですよ、あのそうそう、3月に、まずあのジョンソンさんが、うん、オーストラリアのモリソンさんに話をかけて、うん、で6月の選挙として動いたんですね、ジョンソンは、はい、6月のサミットでバイデンさんを引き込んで、一応そういうストーリーになってるんですよ。仕掛けはイギリスということですか。イギリス人がやりそうなことですよね、うん、ずっと秘密にしてて、それでオーカスの発表と一緒に、厳選の話になったというね。要するにフランスはずっと知らなかったってことですか。もう その発表まで知らなかったらしいですよ。だとすると相当、まあこいつはなんですけど間抜けですよね、まあ、情報機関何やってたんだって話ですよね。うん、その契約の内容がどういう内容なのかってその正確に分かんないじゃないですか。分かんないです。だからそのつまり解除する時の条件とかあるはずですよね、うん、ありますよね。キャンセルの場合どうするとか、うん、はいはい、キャンセル料っていうのはないんですかね、こういう場合。まあ、莫大な金額になりそうですけど、うん、まあ、オーストラリアから見るとフランスと組むよりもちょっと中国怖いんで、うん、アメリカの方がいいかなと思ったんですかね。いや、どうだから、なんかそこはあの全然わかんないですけど、うん、そのまあ、英連邦っていうこともねあるかもしれませんし、そのなんかもうそれこそ今全部表に出てるように感じてますけど、うん、もっとあるんじゃないですか。僕あの総裁選の最中じゃないですか、うん、最近あの総裁選ちょっと飽きてきちゃってなんかもうつまんねえ、もう穴見しちゃってたから、うん、あ、これ面白いやと思ったら、やっぱこれ日本のねメディアあんまり良くないところなんですけど、うん、日本があんまり絡まないと、うん、バーンってやらないんですよ。あ、そうですね、本当はね、うん、あの日本あの太平洋の安保なんかも考えるとあれバーンって言ってもいいぐらいなんですけど、うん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 、今一つ、いや、そうなんですよ、うん、だから東京新聞とあと朝日は少し大きく書いてましたね、うん、あと一番重あのなんていうか熱心やってるのはあのガーディアンですよ、イギリスの。あ、なるほどね、当然ね、うん、イギリスの、うん、だからそこはもう細かい情報もいろいろあるんですけど、ただその契約条件が何かっていうのは全然わからなくて、うん、どうして解除できたんだっていうことがあるじゃないですか。普通契約してれば、うん、あれですよね。いや、と思いますよ、うん、でこれでフランスでなんか数千人、うん、技術者が仕事を失うみたいな話も、あれはフランスは怒ると思うんですよ、うん、これ僕なんかいろいろ想像しちゃって、うん、あの昔からあのジョン・ルカレとか ああいうの好きなんですよ、僕ずっと本って言ってああいうのしか読まないんですけど、なんか中国の情報機関とか絡んでたんですかね、なんか裏で中国とかなんで突然、いやいや、入り乱れてフランスも含めていろいろこうなんていうか、うん、情報戦が行われたんじゃないかなっていうね、うん、なんかまあだなんかちょっと僕は思うのはその台湾海峡と東シナ海と南シナ海と、まあ、つまり中国の東側のあの海、ああいうところがもう今や利権の海になっててですね、そこにソ連地下、まあ要するに中国を牽制したり、あのそこであのまあ
軍の力を強調するために使える、うん、あの装備兵器こういったものがもう売れるということでね、うん、潜水艦っていうのはもう一番、まあ、値段も高いし高いよ単価高いですよ。それは高いですよね。それはもうなんていうかとんでもない技術ですもん。ですよね、うん、だからそういうところに、うん、あの世界の軍需産業はですね行くわけですよ。もう今集中してる。だから変じゃないですか。イギリスが、うん、あのあそこに出張ってくるなんか歴史的な経緯とかあるかもしれませんけど、うん、ドイツだってあのフリゲート艦派遣するんですよ。来てるんですよ、うん、だってね。だけどよく考えると戦場になるのはこっちなん で、 いやそうです。向こうは売りゃいいって話でしょ。そうです。たまらないですよね。こっちから見てるとね、うん、でもさすが、でもそこら辺さすがやっぱりなんていうか英米っていうのはそこら辺はあのビジネスはうまくて、うん、僕なんか前から考えてるのは、うん、アメリカって結局戦争が一種の公共事業になってるんですよね。あ、そうですね、完全に、うん、で自分の国は戦場にならないじゃないですか絶対に、うん、まあ911まではならなかったですね。そうですね。911まで911でなりかけましたけど、なりかけましたけど、だけど自分の国が戦場になるっていうあんまり感覚がねそれほどなくて、結局極東なんかイギリスから見てもアメリカから見ても遠いじゃないですか、うん、あれは日本にとって結構大きいニュースの割にはね、うん、ちょっと日本のメディア反省しなきゃいけないなと思ってるんですよね、うん、ちょっと食いつきが。その後今度は TPP を巡って、はいはい、なんと中国とか、そうですね、申請してきたじゃないですか、うん、あれもあの割とあんなの中国なんか到底今のルールじゃ入れないじゃないですか、うん、で翌日に台湾が申請したじゃないですか。あれ逆でしたっけ、台湾が後でしたっけ。いやいや、あ、台湾が後です。後ですよね、はい、あれだって台湾から見れば、うん、あのいろいろこう問題が起きるの分かっててこう申請してるわけですよね。で本当の TPP の本質みたいな、まあ、あれあの TPP って割とあのかつて WTO でねあって、まあ、その前ウルグアイラウンドのもうウィーン会議ものすごい長い間やってウルグアイラウンドがあって、うん、それでさらにパネルっていうあの紛争処理をつけて WTO が出発したんだけど、それが全然あの機能しなくて、で結局じゃあ二国間でやると一方の大国が強くなっちゃうもんだから、うん、まあある地域だけやろうと、うん、いうことで、まあ、TPP が始まったわけですよね、うん、そうするとそれが突如としてアメリカが入りたいって言ったもんだから、あのオバマですよね、うん、一番最初は。でその後あの菅政権じゃなくてカンナウト政権でしたっけ、平成の開国とかってね、はい、カンさんですね。で突然日本がドリキになっちゃって、それでようやくまとまった。どうも、はいはい、今望月記者が参りましたんで、はいはい、お忙しいのにすみません。今望月記者が来る前にちょっと、はい、あの交渉の話してました。いやいや、あれですよ、あの台湾海峡から南シナ海にかけて、はい、その利権の海のようになってますよねという話をして、うん、まあ、例の源泉の供与の問題とか、うん、あ、これは望月さんめちゃくちゃもともとね、そもそもお詳しい話だなと思いつつ、源泉供与のところ、いやいや、そこからじゃあ大丈夫ですか、ゆっくりつけていただいて、はい、どうでしょう、大丈夫みたいですね、はい、で内田さんね、そこで合意なんですが、はい、まあ、総裁選の話に持ってます、ね、源泉給付合意もないのに源泉からそうそう、もう今なんていうかほかほかの状態で戻ってこられて永田町から、それでまあ源泉絡みでね、源泉絡みってこともないんだけど、さっき内田さんこれ始まる前に 気になることをおっしゃってたじゃないですか、高市さんがまたひっくり返してるって、うん、やめてほしいんですけど、それどうなんですか。なんか毎日の世論調査みたいなやつで自民党の支持層で、岸田さんを高市さんが上回ったというのがなんか出て、というのがどこかに出たんですか。ええ、ように毎日の世論調査確か、はい、今日の読売とかを見ると、ええ、あれですよね、議員票は届いてませんね。ああ、議員票、議員票、党員票が届いてませんね、うん、いわゆる地方票と呼ばれてる、党員票、もう今関心事はそこっていうか、まあ、1位が河野さんだったとしても、う
過半数がいかなくて、で2位と決選投票になる、じゃあ2位になるのは岸田さんなのか、高市さんなのかということがもう最大の焦点というか、まあね、一つの政党のトップを決めるだけの選挙の話ですけれども、どうでしょうという、まあ、過半数なんだっけ386を超えることはもうないっていうのはある程度見えてきて、議員票がただ未定が60ぐらいあるので、それがどのぐらい動くかにもよるけれど、いずれにせよ、党員投票も確かね、河野さんが、まあ40を超えてると思うんですけど、その次が岸田さんが割と最後追い上げて25ぐらいになって、高橋さんが確か17、これは確か読売ですけれども、そうするとまあ1位2位は多分言われてたように河野岸田対決になると。なるほど。だからまあ必然的にもう昨日からですね、なんか永田町版の記者たちの空気は、もうそうなると高市さんが乗るのはもう岸田さんしかないので、河野高市になったら、岸田さんは、高市につくとは確かに限らないなと、岸田派としてはどちらかというと多分河野さんじゃないかってところで見えなかったんですけど、もう、河野岸田となった場合は、もともとそのね、本命安倍さん、岸田って言われてた、まあ、実際は今は相当高市さんを推してましたけれど、こうなるともう基本的には、最後はもう岸田さんによるしっていう流れの中で、岸田さんっていう可能性がかなり強まったのかなと。まあ、だからその60の未定をどう河野さんが取れるか取れないかってかなり、大変みたいですけれどね。2回目の時にってことですね。そうですね、まあ、でも現状でも、現状は確か若干岸田さんがあって、割と河野さんも100は超えてるんですけど、それでもやっぱり足りないんですよね。そうですけど、態度未定って態度未定っていうのがちょっとよくわかんないですよね。態度未定っていうのは地方票を見て、地方票で、地方票で態度未定、地方票の出方によって、その地方党員票の態度見ては 10% 程度なんで、さほど動かない、議員票ですね。だから今日朝日新聞とかも議員票いかに取り込むかを軸にして河野さん陣営が始めてる、党員投票はほぼ928で締め切りなんですよね。だから明日締め切りとか、もうほぼほぼもうみんな出してる状態で、未定者が日テレのサンプルとかでも 10% 前後だから、さほどその序列も動かないだろうと。1回目の投票を、まだ様子見している議員が60人ぐらいいる。そうそう、60ですね。でその人たちは、つまり自分の地元の党員票がどういうふうに出るかによって、1回目の投票の時に誰に入れるかを決めようとしてるんじゃないんですか。あ、確かに。あれ確か今回ってあれですよね、勝っていくとほぼ同時にやるんだけど、あれですかね、ある程度見えるってことですかね、地元の動きが。それ基本的なルールで、ほぼほぼね、今だから昔は先に党員党友が出て、それで一気に小泉純一郎さんとかに流れたっていうのは、あれはそうですね。そうならないように、なんか同時にやるようにしてる。あ、そうなんですか。だけどだいたいね、こっそり見える人がいるってことですそれはもうその議員の実力次第というか褒め次第みたいなのがあって、俺のとこどうなってるとか言って、自民党の選挙管理委員会みたいなのあるのかな、そういうとこ行って、ちょっと頼むわとか言って、っていうか要するにちょっとどうなってんだとか言って、要するにね、自分の地元のその県の、本部長がいるじゃないですか、県連のトップが、その人がその議員に知らせりゃいいんですよね。そうね、どうなってるかね。ちょっと私もそう思わせて、ごめんなさい、具体的になるとわからないんですけど、党員投票って皆さん、地元の県連に集まるっていうイメージでいいんですかね。なんかそうなるか、一回就活されるのは各県連ごとか、絶対誰かが県連の分かってる人がいれば、その人に聞きゃいい、そういうことになるのか。でこれってもっと根本的なところなんです、公職選挙法とは関係ない、ないから法律の網かかってないです。関係ないです。そうなんですよ。そしたらやりたい方です。いや、だから、さりげにあれですね、山口さん、元 TBS の山口さんとかが、その偽造みたいな、偽造と見破るのも難しいとか、昨日私がお話聞いた方も、友達が党員でもないのに届いてきたって、紙を送られてきたって聞いて。すげえ。いや、それって何なのかな。元 TBS の知り合いの山口さんって、そうですよ、山口のみゆきさん。伊藤修さんの知り合いの詳しいんですよ、フェイスブック見たら。でつまりそういうところで偽造がないかも含めてね、なんか下手な裏工作してないかみたいなことも含めて、どこまで厳格にやれてるの。要するにね、60人の人たちが迷ってるのは、
つまり自分の選挙にどう影響するかがわからないから、すべてですよね、それがね。だから地元の党員票がどう出るかっていうのはものすごく大事なことで。ああ、そうかそうか。地元は、あの岸田さんが言ったのに、俺は河野だって言ったら、お前何やってんだって話になるのが一番嫌なわけですよね。やっぱ最後に来て感じるのはもうググって、まあ、どうしても河野さんも初めからこう、ね、原発に関しても再稼働は、うん、まあ、仕方ない容認だとか、うん、まあ、でも新設はしませんよとか、はいはい、盛りかけ再調査はしないけど、うん、遺族の気持ちには寄り添いたいとか、はい、すごいこう良くも悪くもなんかこう、うん、分かるんだけどなんかちょっと半端だなみたいに見える、うん、でちょっとそこで野田さんが出てきたことで、うん、歯切れのいい野田さんが、森友再調査しますとか、はいはい、まあ、何をどう調査するのかあんまりはっきり言えてないんですけど、だからちょっとリベラル色が薄められてしまって、うんうん、なんかこう争点化されてないというかね、うんうん、まあ、私だから今となっては初めからもうだってどう考えても電力も経産も、うん、まあ、自動車もみんな医師会も、うん、あの河野さんはダメだっていう感じなわけですよ。そうでしょうね、結局そうなるんだから、うん、初めからもうあの小泉純一郎方式でですね、うん、いや311をね、はいはい、思い出してください皆さんと、はいはいはい、あの果たしてね現場にいた時にあの仮設住宅はなくなってますでしょうかとね、そこに戻ればいいのかなと、うん、でここのワンイシューであのすぐにゼロは難しい、確かに一部再稼働しなきゃいけない、でもこれは確実にゼロにつなげてきますみたいな、そのもうそこですよね、河野職として、あの、うん、要は党員党友含めて国民に訴えるメッセージ、うんうん、でそれが弱い、うん、結局なんか失速していくことの、まあ、大きな一因だったかな、ね、いろいろ大変なのは分かるんですけどね、あ、まあ、言っちゃえば4人全員そうなんだけど、うん、その政治家としてのメッセージに聞こえないんです。ああ、そうですね。党内向けのね、うん、党内向けのメッセージなんちゃう。政治家だったらこれをやりたいんだって、これは許せるかっていうのはやっぱりね、そういう勢いっていうか、勢いがね、うん、で所詮はやっぱりこう自民党っていう枠内での話なので、うん、やっぱり、うん、そこはちょっと違うんですよね。でも僕はあの今河野さんがね、まあいろいろ標的になってるけど、岸田さんだって僕はあの政策見てもう驚いたのは、うん、所得倍増ってあんた池田いつの時代政権かよって、所得を倍増にはしてもらいたいですよ、どこに金があるんだって、これ全然書いてないし、それからもう一つ新自由主義から決別って、もう日本っていつ新自由主義になったんだと、安倍政権ってどちらかというと、うん、あの一番僕が驚いた安倍政権の賃上げが 3% 要求してるのに、うん、連合が 2.5 だったっていうのはすごい、うん、稀な体験をした僕としては、別に僕は安倍政権で新自由主義だと思えないのよ、ね、無理やりあの財界に賃上げ内部留保出せって言ってた政権だし、それからすんざましい財政出動したので、大きい政府じゃないですか、うん、そうですね、うん、大きい政府でしょ、うんうんうん、安倍政権って不思議な政権で、まあね、あの本当は右翼なのかもしれないけど、うん、やったことって割と大きい、そうそう、あのリベラルっぽいこともね、うん、あの男女共同参画実際にするかどうかは別として、うん、結構そういうこともやってたし、岸田さんってとにかくなんかピントずれてますよねっていうのがすごくて、なんかその実際にじゃあどうやって成長するのっていうことが全然、うん、僕はあの経済政策のレビューでいうと、岸田さんの一番ピントがずれてる、ずれてる、あ、分からないですよね、あの抽象的すぎて、そう、うん、格差是正だけは言い続けてトリクルダウンが起きなかったとかね、そういうことは言うんですけど、じゃあ何を具体的にするかっていうのが説得力ないですよね。だから総理大臣になっても何もしねえんだろうな、この人そうそうね、だからやっぱり喋、ね、ってる様子、その言葉のこう微妙なニュアンスとか聞いてても、これ本気じゃないよなっていう風にしか見えないんですよ。一つだけね、あのベラベラベラって言って、あのうまく喋れたって言うのが変ですけど、あのこう説得力があったのは外交の時だけ。さすがね、外務大臣長くやっただけあってね、あのそこは要するに必要なあのキーワードが頭に全部入ってて、でこうスッと出てくるって感じ。まあ、中身はないんですよ。対中政策はどんな感じだったんですか。あ、だからあの
基軸は日米外交だけども、ルーラーみんなそうですよね。そうです。で中国が とても大事だということを言ってます。あ、中国も大事だ。大事。ああ高市さんだけ中国って一言も言わなかった。まあ、はいはい。いやだから高市票が最後あの失速した大きな原因は、あの私も、重工系の幹部とか、そこに、ね、電話来るんですけど、やっぱり財界は中国的にしたらもうあかんやろと、どうするんですかと今ね、最大の貿易国相手国。いや例えばね、経団連の会長でも。まあ、一部上場企業の部長さんでも取締役でも中国と断交しましょうと、え、敵地なんとかミサイルを配備しましょうって言うね、 YouTube でもどこでもいいですよ。そんなこと言う部長とかいるわけないでしょって、え、商社のね取締役、じゃあ社長でも会見でもう中国とはもうガツンとやりましょうって言う人いるわけないでしょと、ありえないですよね。やっぱりそうですね、やっぱりそこで財界のなんていうかな、やっぱり現実主義が、あのだから最後は本当に財界とか自動車界を含めた、うん、あの業界団体の、まあ、岸田推しっていうのがすごい強かったで、高市抑えみたいなね、うん、感じがしますね、うん、高市さんを推してる人って多分自分がそういうビジネスと全く関係ない人ですよね、うんうん、あるいはもう引退しちまったか、うん、あるいはもう全くそういうところに関わり合いのなかった人ですよね、うんうん、おそらくあの 敵基地あの攻撃のはすごいですよね、うん、だから電磁パルスってもう結構何年か前から北朝鮮がなんか、まあ、できてるかどうか知りませんけど、うん、開発したとか言ってるので、うん、それに合わせて、対策考えて基礎研究を日本もとかいや、うん、言われてるけど、うん、あれ自体その電磁パルスで使ってやるってあのその相手国のインフラとか全部破壊するような行為なんで、うん、私はにだからその、ね、まあね、まさにその、うん、あのターゲットとなる基地とかを攻撃するんじゃなくて、いわゆるそこにいる市民生活全て破壊していくわけですよね。まあ、そうですね。なんか前提としてね、そんな現実的じゃないことを声高に、だからやっぱ一部のネトウヨに受けるワードを言うわけですよね。そこの危うさ、ね、うん、しかも基本的に核爆発でしょ。そうですよね、うん、こうさせて核兵器も持たなきゃいけない、いわば、あの日本のやっぱり原発というか原子力発電所を、うん、要するにその非常に、脱、まあまあ容認派っていうのの一番、まあ多くのみんな絶対口しないけども、やっぱりあの日本みたいな大国が核兵器の一つを持ってなきゃいかんのじゃないのかと、うんうん、いうことが、それはもう潜在意識の中で絶対あると思うんですよね。あるでしょうね。で結局日本が持てば韓国は絶対持ちますし、北朝鮮で中国が持ってるわけだし、うんうん、もうここら辺核兵器だらけになっちゃいますよね、うんうん、おそらく、まあ、あの石破さんなんかの言い方はそのいやすでに核兵器だらけなんだと周りは、うん、すでにね、だから日本は核兵器は持たないけれども持たないけれども、うん、持とうと思えば持てる能力は、うん、あ持っているべきなんだっていう議論なんですよ、うんうんまあ、まあこれもよくわかんないね、よくわかんないけど、うん、まあ、だから現実的にあれですよね、うん、ロケットを飛ばす技術とあとそのプルトニウムが蓄積されてるっていうのは、まあ、それをもってして多分日本 の潜在的抑止能力ですよね。プルトニウム 4.6 トンね、うん、4.6 トンか、うん、6000発、うん、それはやっぱりアメリカ側もあまりにも持ちすぎてるから一応懸念を示されてる、ね、それはそうですよね。だからそういう状況があるんだけど、あえてやっぱああやって高市さんがプラスアルファのね新たなそういう軍事技術みたいな、うん、まあ、ゲームチェンジャーっていうのは確か、まあ、河野さんとかも言ってましたけど、うん、あの極超音速ミサイルのこともちょっと彼女が触れてましたけど、はいはい、あんなのはもうはっきりと中国とアメリカがもう圧倒的に進んでるんですよ。マッハ6とかマッハ7の極超音速ミサイルの開発っていうのは、うん、でも私が、自民党のある国防族議員のところに行った時に、まあ、あの武器輸出反対のこととか書いてたんで、うんうん、もしさね、なんかいろいろいいのは分かるけど、うん、極超音速ミサイルのね燃焼実験一つの施設、燃焼実験施設1個取ったって、あの日本にはせいぜい JAXA の1個ぐらいしかないんだと、やれるそれとどう、うん、それの基礎研究になるようなものができる施設が、でも中国なんていうのはもうトップ10の大学でそれができるぐらいのものが全て揃ってると、うん、どうするよ望月さんみたいな、うん、そういう感じなので、どうするとってやるわけねえだろって、いやまああのなんていうかな、うか、やはりね非常にねこうあの安易に飛びつきたいワードにバンって言って、そこであの一部のネトウヨの方たち含めてね、うん、あの現実的な、だから多分
防衛省とか防衛研究センターとか日本の防衛技術の現状とやっぱり中国とアメリカとの現状の差を分かっている人ほどやめてくれって思ってるんじゃないかなと私は思うんですよね。高市さんってあの本当にあの原発と原爆の差がすごくぐんと縮まるっていうかね、彼女が万が一首相になったらと思うとね、非常にあのそこら辺は原発イコール、あのものすごくこう距離感が縮まるようなね、意識の方ですよね。それは安倍晋三よりもっと近いかもしれないぐらいの、あの危機意識をちょっと僕は持ってるんですよね。だからまあ今の心境としてはまあ岸田さんでもいいかと、なぜならばもう戦争も思想もないし、戦争できるまず胆力がないでしょあの人は。戦争って指導者にとってなんか僕ね、誰か政治家も僕経済記者なんでよく政治家あんま知らないんだけど、なんかね一番やりたいことなんだって言ったら戦争そうやって勝った首相とか大統領になるのが政治家としての一番憧れだって言って、要するに政治家として大統領か、まあ日本は大統領ないけども首相か大統領になったとしたら一番何やりたいか、それは戦争を勝った指導者になりたい、これが政治家としての一番憧れなんだ。誰がそう？いやそれ言えないですよ。言えない人ですよ。ある大臣、経済関係の大臣やってる人。本当はみんなそう思ってるんだけど、そんなこと言ったらすぐ選挙で落ちるから言わないんだ。いやそれは憧れだって言ってね。戦争をいかにギリギリまでその、まあ、あのするかしないかだけど、してしまうと結局疲弊するから、どの戦争も、まあ、勝って、まあ、でもそうか戦勝国になればそうか領土が拡張されたりいろいろプレゼントが来るみたいな、そういう発想ですかね、いや、やっぱり自分としてのやっぱりこう70年前に否定された考えだよね。そうですよね。あのやってる方もやっぱりそれなりの、ただ負けるよりかはまだマシなのかもしれないけど、だからいかにあのやるように見せてやらないかっていうのがあの最大の目的だっていうのをこう外務省の、ね、幹部なんかよく言う話ですけど、その人っていうのはしちゃえって話ですもん、ね、いや自分はできないけど、政治家としての究極の憧れの話ですよ。究極の、だからチャーチルみたいになりたいと。いでサッチャーってあのいわゆるマルビラスという、フォークランド、イギリス流に言うとね、もうやったじゃないですか、そういうのがかっこいい。で高橋さん憧れの人ですからね、サッチャー憧れてるのはそっちじゃ、あのいわゆるあのアメリイギリスのね、まあいわゆるビッグマンと呼ばれた金融市場資本市場をやって、まあ、イギリスの経済をね、英国病から出したと、まあ、あれもものすごい血を流してやって、いまだに批判はもう五分五分ですけども、そうじゃなくてもしかしたらフォークランド紛争で憧れてる可能性は一回聞いてみたいですよね。どのポイントなのかというですね、どのポイント、もう時間ないですけどね、聞いてみたいなという気がしますよね。だからそういう意味で岸田さんってあのものすごいもっとグレードの低いことも多分決められないから、戦争なんかとてもできないよねっていう意味では安心ですよ。逆に言うと その場合誰が決めるんですかね。まあでも逆にアメリカの言いなりになってそうですよ、いやそうなんですよ。だから、まあ、本当にだから 2ヶ月ぐらい前の時にね、やっぱり富田さんがおっしゃったじゃないですか、その岸田さんだったら戦争始めないんじゃないかって、でいやそうじゃなくてあの人は戦争は終わらすこともできないっていやまあ結局戦争どころか、まあ、他のことも何もできないんですよ、けどね。いやだってそれこそ安保法制以降ね、あの海上自衛隊は一層米軍と緊密に動くようになってるし、もうものすごい回数いわゆる武器等防護っていうので、あのなんていうんですか、あの付き添ってこう動いたりしてますよね。インド洋とかね、はい、もういっぱいですし。そうですね。それからあの南シナ海での演習もやってますよね。日本の潜水艦も参加してるっていう、南シナ海話が確かあったと思うんですけど。いやだから あとあのバカでっかい空母みたいなやついるじゃないですか。ああいうのが参加して今、まあ、軍事訓練やってるんで、それこそ巻き込まれるっていうか、台湾海峡あるいはあの辺で何かあった時に、自動的に米軍とともにあのやっぱ実用の戦闘に加わるっていうね、ことは十分考えられて、それを岸田さんが止められるかっ
ちょっと無理ですよね。菅さんがね、前回って今回もあのもう辞めるのに直前にまたアメリカ行って10分会談したかどうかって話でしたけど、前回行った時も何持ってきたかったら台湾明記ですもんね、日米の声明、共同声明。それって結局本当にアメリカにいいように使われていると私は思って、台湾有事にじゃあアメリカが本当に安保あの、安保5条でね、尖閣は適用されるみたいなこと言ってましたけど、台湾有事にアメリカが来るかってはっきり分からないんですよね。でもこう日米あの共同声明にはその台湾を書き込ん で日本が逆に言うと安保法制を整えて、そのねグレーゾーンも含めた緊急事態って時に、私からするとなんか先にまあじゃあ日本行ってきたまえとなるんじゃないかなと。だから先にこう台湾有事が起きた時に、その時にアメリカに言われて日本の決断、それがたまたま岸田さんだった場合、いや右往左往してなんか弱気な感じだと思う。もう岸田さんが知らない間に出動してんじゃないですか。それだって横田 の中央なんとかっていうあの指揮所みたいなのあるじゃないですか、米軍の、あそこ自衛隊と一緒にやってますよ。命令系統は米軍の指揮下に入るってことですよね。有事に、まあ、そうなった時にね。ということは乗り越えるのか、前日米軍に関してはそうなってます。じゃあ100年後にもし戦争が起きて、その教科書に載るとすれば、日本っていうのは、アメリカの殺法体制というか、属国として扱われるということですかね。だって戦争への意思を自分でできないんだから。殺法体制ってもうちょっと緩くて、もっと緩い。歴史的な。日本の方がもっと。そうですよ。もっと緩い。独立国かどうかも怪しいって。徴工すればあの、いいぞって言ってくれるって関係だから。ああ、なるほど。もっとはっきりしたもっとはっきりしたもっとはっきりした属国ですよね。属国ですよね。属国だけど結構その使い出のある軍備を持ってるんですよね。潜水艦のその索敵するっていうか、潜水艦を探知する能力って高いんでしょ、自衛隊って。自衛隊はね、そうですね、そうあのやっぱ海域周辺での探知能力というのは高いとは言われてますね。そうか、僕なんかなんか人がいいもんだから、あれ菅さんなんかもう辞めるんだけど、まあ今振り返ってみるとそう悪いことばっかりもしてなかったなみたいな感じです。あの台湾にアストラゼネカのあれあげたじゃないですか。 あの時ね、なんか台湾のニュース見て、なんかあの台湾にすごい高いビルあるじゃないですか。僕も一回登ったことあるんですけど、高層ビル、で日本と台湾なんかハートマークがついて、もう友達みたいに書いてあるんです。台北ですか。台北の、台湾の人たち喜んでてよかったなと思ってたんですけど、やらなかったらよかったね、あんなことや中国刺激してね。それを上げたことが刺激やっぱり、それから例 の, NHK のアナウンサー、オリンピックの時に、台湾ですと、なんかあったみたいですね、開会式でチャイニーズ・タイペイと言わなきゃいけなかったんですとか、そう台湾ですって言ったら向こうで大ニュースになっちゃう、アナウンサーが台湾です。僕もあの時よう言ったと思ってたんですけど、今更ちょっと言わない方が良かったなみたいな。しかし内田樹さんが仲良くしている台湾で、日本で勉強してた台湾人の留学生がこの間話をしてた時に、今はもう普通に中国大陸の普通の一般人が、もう台湾は中国の一つにあるよねみたいに言われてしまうぐらい、一般の人たちの感覚ではもう一国二制度どころか一緒ですよねっていう意識になってる。だからただ本当にそれをこう制圧しようとしたときに国際的な批判とかは相当出ますよね。でも香港がまあ一つのなんていうかな、先んじてやった部分があるので、そうなったときにじゃあ日本はどうするのかって、これ多分まあさすがに防衛省とかもシミュレーションいろいろしてるとは思うんですけれど、いや基本的にはどうすることもできないんじゃないですか、ね、どうすることもできない。じゃあまた香港の状態しょうがないですよね、それはね。だって勧誘、基本的に結論から言うと勧誘できないですよね。じゃあやっぱりと、ミス、まあ、そうできないですね。そうか、香港と同じ状況になるんだ。だから僕はね、基本的にあんまり中途半端なことはやっぱり やめた方がいいと思うんですよね。台湾に対して台湾側だってどう思ってるかわからないし、なんかものすごい仲がいいとかって言うじゃないですか、
あの台湾とズーム親日っていうふうに、それを僕結構疑ってて、そうなのかなと、いうこともあるし、いやそれ中国よりマシっていう話ですよ、おそらく。中国のいわゆる一党独裁の含みられるよりはマシだけど、別に独立しようって強く思ってるわけではないんじゃないかなと、まあ今のまんま、あそうですよ、そっとしといてくれっていうのがいいんじゃないかなと思うんですよ。相当ね、中国の大陸には依存して成り立ってる経済もありますよね。そうですね。そうすると、ね、うん、確かに中国の研究者とか聞くと、うん、そんなにみんなが反中ではないし、逆に言うとやっぱ中国とはウィンウィンで付き合いたいっていう人もおそらく増えてはいるんでしょうね。そうですね。あの馬英九さんが総統になった時には、うん、その力が大きかったわけですよね。なるほど。その前に民進党の政権が腐敗なんかで批判されたってこともあるけど、馬英九さん国民党だけど、中国と仲良くしようという人だったんで、でところがその後またあの民進党がね、勝って独立機運が高まっているように感じられるけども、でも実際アンケートみたいなの取ると、あの現状維持が一番多いんです。現状維持がいいんだ。このままがいいと思うんですよ、おそらくね。ただ現状維持は中国は望んでないです。そうなんです。いやそれからあのこの前あの社説でですね、あの数日前にちょっと中国も手出しちゃって、あの例のあの、潰れそうになって借金返せない会社、広州恒大、恒大グループ、あの話の、まあ、社説を、あの経済に絞って書いたんですけど、やっぱりあの前にジャッジャック・マーって人が、アリババ の、 あの一時軟禁されてるんじゃないかと、行方不明になっちゃった、であのおそらく中国側の事情がすごい変わって、国内事情が相当変わってるなっていう意識があって、どうもちょっと勉強してみると、例えばあのアリババとか恒大グループってものすごい稼いでるじゃないですか、にもかかわらずあれだけ、例えば今回助けないって言ってるんですよね、はっきりと。だからアリババに関しても非常にあの冷たいですよね。あれとか潰れてもいいんだというぐらいの姿勢らしいんですよ、中国側はね。それぐらいああいうこのなんていうか怨嗟が、富裕層に対する怨嗟がすごいんじゃないかっていう気がするんですよね、中国の民衆のね。そうすると中国が必ずしも、まあじゃあ一帯一路でどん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 経済進出するのかっていうと、中国ってダイナミックに変わるじゃないですか、だからあんまり高市さんみたいにある意味固定観念だけで見てると、中国っていう国は、非常にあの複雑じゃないですか、国の内情がね。あんまりあの単純、物事単純化してもう見ない方がいいんじゃないのかなっていう思うのと、やっぱ習近平さんの気持ち、僕はまああんな偉い人の気持ちになれませんけど、やっぱり怖いんじゃないのかなと、民衆が、という気もするんですよね。だからそのとにかく強硬策一辺倒ではちょっと、まあ、ただ同時にその習近平さんのやられてることって、毛沢東のまあなんか2人目の毛沢東になろうとしてるみたいな感じがちょっとしますよね。まあ人気の問題もそうだし、あと習近平思想をみんな勉強しなきゃいけないでしょ、ね、学ぶって、今なんか塾をね辞めさせて、自宅学習辞めさせて、実質、闇でみんなね塾行って勉強してる、アメリカとかに流出されるのもね、これ確か英語の勉強中心したんじゃなかったですか、確か。小学校からやらせてたよね、英語教育をやめさせたい、やっちゃうとみんな向こうに行っちゃうっていう、愛国教育ですよ、ね、でも実際やっぱ水面下で見るとやっぱやってるらしいんですけどね、親学習みたいな名目で、なんか親子でそういうことをやらせてたりとか、結局その文化大革命みたいなね、まあ、日本の知識人も文化が始まった頃はみんなあの万歳してたんだけど、そうなんですか、大勢殺されてるっていうことが分かってからだいぶ様子が変わってきたんです、まあ、今ちょっと第二の文革みたいな雰囲気が出てきてますよね、中国の国内でね。だとすると、その人心襲乱のためにあの妙に思い切ったことをやってしまうとかね、例えば台湾の問題でも、逆にその可能性もあるんじゃないかと。だからその民衆の怒りのエネルギーをどこに向けさせるのかで、あんまり日本が目立つと日本に向かってくるの嫌ですよね、あのエネルギーがね、日本がすごく好戦的なことをやれば、やっぱり向こうは怒るだろうし、それはなんか中国ってとにかくあんまりその取り扱い超注意国家ですよね、あんまりそのシンプルにですねやると、とにかく
ものすごい怖いなという気がするんで、大体本気でですよ、本気であの国と戦争ってちょっとあるじゃないですよね。それはないんじゃないですかね、だけどそのね、アメリカがずっと2012年13年ぐらいから、まあ、日本が南西諸島防衛強化って民主党の時に打ち出して、はい、今2000人の陸自配備進んでますけど、はいはい、それを打ち出す前にはオフショアコントロール理論っていうのを、うん、アメリカの国防大のトーマス・ハメスさんが打ち出して、はいはいはい、でそれによって彼らが考えてたこと、まあ、今安全保障戦略にもそのオフショアコントロールっていうのは位置づけられてる一個なんですけど、それははっきり言うと米中で、まあ、当時ですよ、2012年当時ですけど、米中が、戦争した場合はどっちも壊滅的な状況に追い込まれると。でこの状況を避けるためにアメリカの同盟諸国で中国と海峡を接する国、うん、まあ、日本しかないですよね、とが中国と限定戦争をすると。でこの戦争でとはいえ中国がものすごい軍拡を進めてるから、中国は勝ってしまうかもしれない、うん、だけどこのことをやることで国際的な批判や経済封鎖が次々とね続いて、あ、これ以上領土拡張は望ましくないなと中国が学んで、まあ、現状に復帰して、まあ、要は米中戦争にならない、こういう、まあ、シナリオの一つなんですね、まあ、つまり全面戦争しないで日本を差し出せって話です。最低のシナリオ、いやでもそこに最悪のシナリオ、 そのシナリオに完全に今乗ってるんですよ、南西諸島の状況っていうのは。これは私当時の 西さんっていう事務次官に、ちょうどその12年13年の時の事務次官だったと思うんですけど、まあ、引退した後になんかこの南西諸島防衛って結局ハメスさんの言いなりですよねってなんか飲み会の席にぶつけたら猛烈に怒りましてね、ハメスなんて関係ねえんだよとか言って、これは日本のためにやってるんだって一言言って逃げていったみたいな、いやだからやっぱり痛いんだなと私はね、その反応を見てちょっと思いましたよ。まあ人の命をまあもて遊んでいただけるよね。本当に勘弁してほしいですよね。それってだって、まあ、海軍のねなんか戦績数でいうと、もう今確かこの間ニュースで見ましたけど、アメリカ数としては中国の方が抜いてる、うん、あ、そうですよ。でそのね、追いつくためにはなんか2020年30年計画みたいなのをつけ、ただ中身を見るとやっぱ実質的にはアメリカの方がいいんじゃないかっていうけど、うん、まあそうですね、もうでも20年間表向きの発表で22兆円ですからね、日本が 5.3 兆円ぐらいのある軍事費が、軍事費、ね、それはねもう高市が叫ぼうがね、何しようがね、もうどうしようもないで、私はだからもういろいろ電磁パルスとか極超音速とか言うけど、いやもうそのじゃあ22兆円とどう ね対峙して、もう根性論だけでやっててもしょうがないわけでね、うん、戦争しないって決めてからやんなきゃいけないよね。そうそうなんですよ、戦争せずにいかに、なんか日本人精神論好きですよね。精神論好きです。なんか自分安全なところに行ってガツンと行ってやったみたいなの好きなんですよ。ああそうね、そう、ガツンと、そういうのを言ってやったと。それ居酒屋で上司の悪口言う人と似てますよね。まあ留飲を下げる、留飲を下げるだろうね。で翌日またペコペコしてるんです。また夜また盛り上がる、今ちょっとコロナ盛り上がらないですけど、それのループ、無限ループみたいな、無限ループみたいなね、そうなの。国家もそういう感じですよね、でここまでの話をまとめて、私はぜひやっぱり高市さんに首相になってほらえ逆にだから高市さんになると衆議院選挙も、いやよくね、うちの社内でも結構議論してるんですけど、今回の総裁選ってよく考えたら準決勝じゃんっていう。そうです、決勝戦は一応まあ総選挙ということなんですよね、そうなんですよ ね、それでもうさまざまな課題があるんだから、そうそうそう、まあ、岸田さんも何言ってるかよく分かんないけども、高橋さんは何言ってるかある意味よく分かって、これ大変だぞっていうふうにみんなが思ったら、なかなか、いやだから逆にね、だからその言う通りだってショック療法みたいな感じで高橋首相と、いうことですかね。僕はこの番組始まる前にその場合は亡命もあり得ると言ってました。僕は昔ウィーンの特派員をしてたんですね。魂は半分まだウィーンに残してますから。我が魂は。我が魂もそうなんです。そうなんですよ。そうなんですよ。でも現実的に、その高市さんになる可能性っていうのはまだ残されてるってことですね。まあでも今日のね、むずさんの話聞いたら、まあ岸田さんだなっていう。まあ、その60が一気に彼女に行ってもどうなるのかな、まあ、流れとしては河野岸田の決戦なんじゃないですか、ね、ただあと野田さんの推薦人20人もいるじゃないですか、でこの人たちって、まあ、少なくとも8人は、二階派、
で、まあ、あと無所属とかいろんないますけど、うんうん、二階さんの影響の強そうな農協関係の人がいたり、うん、郵政関係の人がいたりしますよね、うん、はいはい、そうこの人たちが、まあ、二階派プラスアルファっていう軍団として20人とか30人ぐらい、うんうん、これが今1回目はバラバラだったんだけども、うんうん、2回目には例えば高市に入れるとか、うんうん、あるいは岸田に入れるとかとなると、うんうん、これでキャスティングボートとかもしかしたら握れるかもしれないっていう計算はないでしょ。二階さんのね、戦略としてはそうですね、うん、野田さんに振り分けた戦略は、うん、最後のそのキャスティングボードに握りたいっていうことだったんでしょうね。でも、うん、二階派としてはその、ね、幹事長引きずり下ろしたあの岸田さんにつくのかって気はね、うん、するんですけどね。でも岸田さん撤回しますよきっと。岸田さん撤回引きずり下ろさない。それも引き続きやっていただきますみたいな。いや岸田内閣二階幹事長ってもうすごいですよ、ね、もうどうなってんだっていう1ヶ月前のあのバトルは何だったんだっていうね、まあ、岸田さんらしいですよね、それね、うん、でもそこ撤回すればもしかして、ね、いけるということになったら、まあ、そこだけどうだと岸田君握られようが何だろうか。もちろんです、二階先生。高市票を丸々あの岸田に持ってくる、まあ、ほとんど細田派の人とかがついてると持ってくるって考えれば、はい、まあもうあれなんじゃないですかね。なるほど、やっぱり強いんじゃないですか結局岸田さんは。で結局細田派が幹事長ってのは聞きますね。だから高市幹事長はあり得るかもしれない。みんなさすがにないだろうって言ってるけど、やっぱり安倍さんがもうウィンウィン押し込めばあるとは私は思ってるんです。で今じゃあ誰が他に出てるんですかっていうと、下村幹事長、萩生田幹事長って、もうそれもそれでちょっとろくなも、まあ、厳しい選択でもあり得るというのは聞きますね。厳しい選択だね、それも。菅官房長はもうないの？一時、まあもうないじゃないんですかね、うん、だからもうまあまあ閣僚に戻らないと本人が言ってますよね、うん、あ、なんていうか安倍さんとかもさ、いや一回首相やって退いて閣僚級って戻る人いるんですか？あ、だって麻生さん、はい、麻生さんそうだし、宮沢基地もそうでしたよね。あ、そういうポジションは全然良かった。なるほど、そこでまた大臣、ね、そう、国民的にはもう一回あなたとの戦い第2幕だって僕はあり得ると思ってね。菅さんにもう一回ね、誰、あの菅官房長官、菅望月っていうね、これはなかなかすごい第2幕だったね。なるほど、今度あれでしょ、ネットフリックスでまた新聞記者やるし、あ、その、うん、あ、そのためにも、その兼ねてそれはあり得る。菅さんこのままね、僕はあの人やっぱり官房長としてはね、機能したわけだから、うん、まあ機能したんでしょうね、うん、まあでもあの、うん、今回のやっぱり4人をそれなりに処遇しなきゃいけないとすると、まあ河野さんを官房長っていうのはあるのかな。幹事長はね、だからそれこそあの高市幹事長、まあ、高市さんありえますよね。拒否しても相当安倍さんが誰をプッシュするかですよ、ね、野田さんも処遇される。野田さんもそうですね。何を、あの野田さんってまあこう言っちゃなんだけど、あのなんかテレビ、あの岸田さんが野田さんにテレビ朝日だったかな、うん、あの、うん、横お互いの候補同士に質問をするっていうコーナーがあって、あ、はい、私は野田さんに聞きたいって言って、うん、ボール問題聞いて、中国との、うん、中国どういうふうに、向き合うんだみたいな質問したんですよ、うんうん、その答えがなかなか素人臭くて、うん、そこら辺に歩いてるおじさんおばさんのレベルでなかなかこれ厳しいなと思っちゃって、まあ、もうちょっと政治家なんだから習字学を学べよみたいな、ね、相当厳しくて、だけど僕は岸田さんっていうのはちょっと意地悪なこともできるのかなと思って、あ、そこ見た時ね、最初嫌なやつだなと思ったんだけど、うん、まあ、少し知恵もあんのかみたいな、逆に評価みたいな。これさ、だってこれ絶対これ聞きゃろくでもない答えがあるけど、分かってて、ね、そもそも一番当選する可能性のない人になんで質問するんだみたいな。だから岸田さんだったら河野さんに聞くのが普通じゃない、うん、聞きましたね、そういえばね、うん、そうね、安保外交にあんまり、まあ、関心がなかったか勉強だから、 割と高市さんってうまいなとは思いました、確かに、うん、あといろんな質問来ても必ずこうやってね、般若顔って言われましたけど笑顔で返すからあ、これ見て世のね男の男性陣はメロメロになる。やっぱりちょっとほら、いやいや、ね、際どい質問聞いてもありがとうございますって言いながらほわーって返しますよね。だからあそこはね、うん、あのうまいですよね。どうですか、男性としてこう心理をこう突かれる、なんていうか、やっぱ言ってることは過激だけど、うん、なんか言葉にすると、いや僕だからこの前言いましたっけ、あの昔
あのサンデープロジェクトっていう番組で、高市さんがあのと僕とで、うん、あのいわゆる靖国っていうか、その話をされた時に、そのも話した時に、あの田原さんに、うん、その僕と高市さんの話がぬるいと思った、うんうん、田原総一郎さんがですね、うん、あ、なるほど、うん、あの高市さんに向かって、あんた下品だって言ったんですよ。あ、盛り上げるために。で、いや別に下品って言われても別にと思ってたら、うん、高市さんもなんか見るこう顔が変わるっていうか、うん、あの厳しい状況になっちゃって、うん、番組中に、うん、でまあそれでまあ終わったんだけど、あの帰る時にも本当に泣き出しそうだったから、僕とディレクターで両脇を支えるようにして、何年前ですかね。もう10年前ですね。20年前。じゃあ今はもう単力で鍛えられたんだよね。全然違いますよ。お言葉ありがとうございますって言いながらね、絶対いや下品な高いってことなんです。でもその時もあの挨拶行った時はすごい人当たりが良くて、なんかね、うん、あの結構、まあ、私から見てもこうバイク乗ったりドラム叩いたり、うん、割とこう、まあ、女性っても結構ワイルドさも持ってるし、うん、やっぱ生きていくためなのかわからないですね。今の色合いも今の色合いもこうなんないと生きていけないと思う。思想を乗り越えて友人友達になれる。なれかもまだある。なんかその見せ方のアドバイザーみたいな人はいるんじゃないですか。いるでしょうね。あ、そうですね。野田さんはいないですね。ナチュラルにやってます ね、 いないですね、彼女はね。確かに、子供庁一本やりって感じですかね。そうですね、まあそうですね、まあ、そういうのがね、うん、あの一つのこう重要政策としてあの総裁選で出たっていうのは、うん、まあ、あとほらジェンダーもなんか夫婦別姓反対のね、あ、はいはい、あの高市さんとかが出ちゃってて、はい、いや女性がこれですかと思う側からすると、うん、まあバランスは取れてるし、うん、やっぱり21よりも22の方がいいですよね、うん、だからこれはもう、うん、まあ、自民党の総裁選としては見栄えが、まあ、見栄えがいいし、まあ、世界的にご批判の強いね、うん、とりあえず、まあ、うん、まあ、立憲がこうなると来年どうするのかとか、やっぱりこうあの、あ、代表選なんですよね。だからやっぱりこう今回のようにこうみんながこう面白いな面白そうだぞって思わせなきゃいけないんですよね。なんかほとんど前回なんかも、うん、だいたいもうね、あの枝野さんが勝って2番手が彼、そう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 、泉健太ってもう見えちゃってましたからね。だから立憲民主党ってやっぱりなんか枝野さんの党っていう感じが、そうそうそう、で本当はね、うん、もっといろいろだからちょっとなんか風通しの悪さも若干取材してて感じるので、あ、なるほど、やはりこう中盤どころがドカンと出てきてですね、男性も女性もそれなりにね、まあ、うん、その枝野さんと論戦ぶつけるぐらいにやらないと、やっぱりそういう候補はいるんですか、うん、その党首になりそうな女性なりそうかわからないけど、まあ、あの出なきゃまずいなと思ってる人たちは、まあ、一定数いますね。蓮舫さん、あ、蓮舫さん、うん、まあ、次出てくるかわからないけど、まあ、女性はね、まあ、あの木のあたりは確かに出るとしたらね、まあ、昔あのほら、あの子供の頃兄やってた人と名前出てた、山尾さん、山尾さんって、うん、いやもう突然と国民民主に行って、まあ、突然と憲法官も変わってなんかね、うん、なんかやめましたよね、もう伊藤さんとこうなんかすれ違って逆に言ってのは、あ、そうそう、もうやめるんですよね。いや だから憲法改正は多分彼女は割とずっとなんじゃないですかね。でその議論ができない立憲にやっぱり愛想を尽かして、ね、憲法議論さえさせないっていうのはおかしいって、あ、まあ、出てった。で今あのもうやめられてましたっけ、なんか今もう次出ないってこと、出ないって言って、でもなんか新たなそういう憲法改正議論する市民団体みたいなものも立ち上げてるって言うから、なんか、まあ、多分ライフワークとして、うんうん、分かんないですね、ある日突然自民党から出てくるかもしれない。デモクラ TV にはあの、なんだっけあの人、伊勢崎さんが、伊勢崎さんの番組があって、うん、そこに山尾さんはたびたびご出演になってます。ああ、なるほど。最初は一応良かったんですが、急にあのなんか、ただ各紙もね、うん、今回やっぱり総裁選だけじゃまずいって言うんで、そうですよね、も含めて立憲民主のことも、うん、結構ね意識的にやってて、それは当然だと思うんですね、公平性。ただ立憲民主ってもうちょっと面白くしてもらわないと。でも結構1000万円以下所得税、あの1年免税って結構あのネット見てても反響出てましたよね。本当にいいのかな、うん、まあね、割と枝野さんがでもそもそも、うん、前回のなんだっけ都知事選とかでもなんかいろいろこうね、令和なんかと揉めてるなんだ、うん、何っていうとき、やっぱ減税にかなりあの後ろ向きだったとは聞いたんで、それでも今回はやっぱりこの状況を見てやらなきゃいけない、まあだから次元的ですけどね、
5% 減税っていうのはだから、はいはい、まあ、枝野さんからすればちょっと踏み込んでる、もっとやりたいね令和とかもあるんですけど、うん、なのかな。でもそれだけだとやっぱりなんかインパクトが弱いと思ったのか1000万のやつを出してきましたよね、うんうんうん。今日ここ来る時に聞いてた FM のラジオでパーソナリティがその話をしてて、してますよ、うん、あこれありがたいな、え、 ありがたいと、うん、だってありがたいなって言って、で、ね、あでもそうか立憲民主党の政策かって言って終わってましたけど、うん、あれは、まあ、そっか政策協定の合意とはまた別で立憲が打ち出したもんね。まだちょっと ね、うん、政権奪還の気配が、うん、菅さんの時はちょっと気配でいったじゃないですか。 ありましたね。いやこれはもしかするちょっと行きたいがあったんだけど、ね、なんかこの総裁選に隠れちゃって、うん、だからそういう意味では高市さんって手はありますね、うん、もう食療法で、まあ、野党的には高市、うん、岸田の方がいいんですよね絶対。いやそうですよ、うん、だから河野さん勝っちゃうと、うん、河野さんで小泉さんと石破さんって当然人気あるから、まあ、そうですね、それはもうやりづらいと思います。もう絶対自民党勝ちますよこれ、まあ、なんかリベラルっぽい政権に、うん、まあとりあえずは見えますよね、うんうん、本当はよくわかんないですけど、ね、まあそれでもいろいろ問題がすぐに出てくると思いますけど、高橋さんの場合もう本当にすぐにいろんな問題が出てくるだろうと思うんで、うん、そうですよね。もう当日からバンといけず、もうジェットコースター状態で、むしろね国会の論戦が菅さんの時で国会全然開かれなかったから、うん、そうだね、国会は開いてほしいですよね、うん、で9月9か投票になって で、ね、うん、で10月1日にはもうまた学術会議の会議が開かれるので、うん、あれ岸田さんは任命拒否は撤回しないって言ってるんですよ ね、またそこもまた蒸し返されるとは思うんですよね、うんうん、まあということで、じゃあこの番組としては高市推しということでいやそんなことないどうもありがとうございました、どうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。